年もダイデスマスターの動画をご覧いただきありがとうございました。年の瀬大晦日でございますね。今日はここ安城市はデンパークから、ご挨拶ということでございまして、また2018年が終わってしまうわけでございますけどね、今年もいろんな旅をさせていただきました。本当に、いろんな出会いもあり、いろんな街で出かけ、そして、その後土地のご飯を食べたりとかして楽しむことができました。また2019年どんな旅ができるか分かりませんが、また来年いい年になるように、そして平成が終わってしまいますが、新しい元号としてどうなるのか期待すべく、2019年を迎えたいと思います。ということで、良いお年をお迎えください。西郷でした。